エイダ、お前そんな格好で山舐めてんじゃねえ。えぐくない？おい、こんなの見ちゃったらさ、ちょっと1個しかないけどさ、投げたくなっちまうな。おほー、え、ほとんど通過じゃん。お、マジかよ、対策されてるわ。俺対策だこれ。あ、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 いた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 。この人、必要なものはないか。こんな場所で商売？物好きね。だが、素敵なお嬢さんに会えたぜ。ウェルカム。あんたならやってくれると思ってた。ほう、新しい品を覗いてけよ。まあ、まずこのフラゴン、メガネ、ベルベットブルー、髪飾り。お宝ガラクタ何でもござれた。いつも食うならいいな。トレード。え？他には何かあるか？お宝だぞ。金じゃとても買えない。これどんだけボリュームあんの。え、どうしよう。まあ普通にトレジャーのありかがすべて記された地図。そいつは間違いないぜ。で、素材 N がドロップしやすくなる。俺ライフル好きだからね。意外なチョイスだな。いやいや、いい意味で、もちろん。で、ガンパウダー。そいつは間違いないぜ。これでいいだろう。デーダー、今あるのはこれだけだ。まずケースサイズアップ必須でしょ。これであんたのもんだ。ロケランあるね。ソードフ、ショットガンだ。ショットガンも欲しい。こいつは取り回ししやすいだろう。あんたにぴったりだ。あ、女の子用なんだ。確かにレオンとは違うよね。で、スコープをライフルにつける。これであんたのもんだ。レーザーポインターはいらないだろう。え、ここら辺いるかな。ここら辺はね、もうこの俺の筋肉で解決できるから。価格以上の値打ちもんだ。約束するぜ。本当？じゃあ買っとく。いや、でも一番じゃ無理無理。これはあれだな、改造だね。タクティカルナイフ、ストレンジャー回復させて、で、俺の大好きなサブマシンガンを一段階強化。お手な根気と努力がいるんだ。で、その積み重ねが単位はこれでいいや。ん？クレメントの訴え、死を思い返せば、石泥が私を見逃すことからして変だったのです。私は黒いローブをまとった怪物に何かを撃たれ傷を負いました。それからずっとおかしいままです。白昼夢を見るようになりました。突然空が怪しい世界へと切り替わっていきます。そしてあいつがやってくるのです。何百の数になって、死を教えてください。あれから逃れる術はあるのでしょうか。あの幻覚野郎のことだね、これね。救急スプレーナイス。そろそろボス来ると思うけど、あ、来たんじゃない。あ、また幻覚？え、こいつ強くね？何？簡単には逃がさないってわけね。シカと戦う。あ、パリ！ナイフ処置中、画面右下にサインの出る攻撃は L1 で弾き返せる。右下にサインが出る。おー、なるほど。はい、残念でした。はいはいはい、はい、オッケー、いいよ。じゃあ出そうか、俺のショットガンツを。初陣だ。うわ、あんま効いてねえ。なるほど、じゃあこれだ。前回もこれ苦しかったね。あ、やべ、強すぎない？なんか目を見たらとかじゃないんだ。普通にどっからでも発動できるんだ。本物じゃない。うわ、待った、これ目が光ってるのが本物か。随所随所で目が光るのが本物だ。やっべ、これ強いな。全然広まんねえじゃん。じゃあ
ハーブで HP の最大値が上がる。 OK。 うーん、よかった、キンクル一撃したじゃなくて。ひるまない、絶対ひるまない俺は。で、おら絶対聞いてないでしょ。あ、なんか何、え、こういうのは嫌いかしら。くらえ、おら、いや、ライフルでいいわ。あ、待って、あれつけてねえじゃん、スコープ。あ、今はスコープいらねえか。君が濃くなってきた。え、こいつも偽物か、お前か。え、違う、ちょっと待って。ああ、痛い痛い、あいつだ、こいつだよな。オッケー、ぼちぼちだな。感染だ。プラーが速攻で感染しちゃうからね。これ感染初期症状の頭痛でしょ。なんかレオンも言ってたよな。レオンもなってた。幻覚がひどくなってる。幻覚は見なかったけどね、レオンはね。よし、村長の家だったわね。人が焼かれた匂い、思い出したくなかった。これレオンと一緒に来た警官だ、確か。村長に、村長の家へ向かう。おお、あー、これは金装飾の香水瓶。香水瓶ってことは特に何もつけるわけじゃないか。1万円だ。スピネルだ、やったラッキー。はいはい、これね。やっぱトレジャーマップ買っといて正解だわ。便利すぎ。あれ、開かねえじゃん、どうすんの。飛び越えよう。フックショットで。便利すぎじゃん、これ。あ、血が混じってきたようだな。このシーンね。たまたまだったんだ。じゃあ、血が混じってきた。あ、これで刺したか。私もだって。いや、隠れられてないよ、見えてるよ。え、てかさっきのさ、クソデカ野郎の立ち位置をあまり理解してなかったんだけど、村長って、あいつ？あいつがなんか何だったのかよく分かってねえんだろ、俺。カクランは任せたわ、レオ。さあ、ちょっと雑魚的にショットガン試したいな。なんかさっきボスに撃った時威力低そうな匂いしたけど。ルイスの情報を探す。手がかりがあればいいんだけど。あー、鍵持ってないとダメですよと。まあでもな、鍵はいいだろ。なんかアイテムはそんな苦労してねえや。おい、しばしょね。貝が裏の鍵、あれ、こんなのレオン編でなかったよ。こっちのルートなのか、エイダは。
豪華な置き時計。ああ、これハマるとこあんな。サファイア。あー、あと四角か。四角はまだ持ってないね。これも四角か。まあ、とりあえず、なんかパンパンになってきちゃったから、素材 S で、これショットガン2個いけない？あ、いけるじゃん。で、てかライフルにしとっか。え、弾はマジで余裕あるわ。ん？びっくり！来てたの。卵。これ回復だよな。ねえ、やるね。あ、この鍵？あ、ここなんだ。審問の場について、信徒たちよ、教主様が遺憾を示された。よそ者をむやみに殺してはならない。いかなる者にも申し開きをする権利があると。今後は分け隔てなく、なんだっけ、これわかんない。なんとかな、審問を取り行う。場所は工場の地下。捕らえたものはすべてそこへ運べ。造反者も同様だ。あー、なるほど。これでルイスが連れてかれた的なやつ？はいはいはい。いるならここね。オッケー？うっ！だよねー！ついてきてた！やる気か、この俺とは。あ、これ、逃げる？この僕が、逃げいで？まさか、あ、これ全回復じゃん。オッケー、ショットガンでまず、こいつぶち抜くでしょ？わーお、気持ち悪い。いやー、くそ、間に合わなかった！こら！うわ、もう全部、いった！あ、フックショットもあれなんだ。ちょっと時間置くんだ。これハーブ使っちゃうか。あ！なんか爆弾投げてきた。危な、ホーミング能力高。大丈夫。ええー！オッケー。結構シビアだな。工場まで一直線で行くってことか。絶対目の前に来るよ。どうかな？まだ来るつもり？大丈夫？アイテム逃したくねえけどな。まあ、いっぱいあるから大丈夫か。ほっ。はい、チェックポイント。どうやら逃げ切れたようね。こいつがいるときには近づけなんだよな。強えってことか。え、去るお方が盗まれたジャケットを探している。革製のクールな一品で頼むぜ。売ります。あ、一個しか売れねえ。あとは鍵か。もう鍵いらねえよな。まあ、ショットガンの威力を上げる。これだけでいいや。はい、四角い宝石来い。来たー、エメラルド。そしたらこれにエメラルドをはめて、これは結構いい値段で、19,800円か。で、なんかハンドガンの威力上げなくていいと見た。ライフルの威力上げるわ。痕跡がある。え？何この技術？なるほど。はいはいはい。ただジャケット持ってるやつを倒して、それなんか隠し中ボス的なやつだったりしないのかね。おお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 お。面白いな。え、すっごい声するよ。あ、こいつか。よう。いや、もう俺ハンドガン、マジ。ハンドガンでさ、温存するとガチでやめた方がいいな。はい、ライフル。あ、これが俗に言う突スナってやつ。突撃スナイパー。ショットガンの威力は？うわ！どう？一発じゃないか。うわぁ！何やってんだこいつら！無駄にすんじゃねえよ、命を。
ああ、ジャケット終わった。さっきのやつが落とした。あ、これレオンのなのこれ。あ、レオンが依頼出してたんだ。じゃあ届けに行くか。もうこれやってること制裁だよ。あ、ジャケット売却だったね。しかも5000円で売れるわ。あんたをやるやつだと思ってたぜ。で、このスピネルで、アレキサンドライト。意外なチョイスだな。と、いやいや、いい意味で。まあ、小さな鍵。で、売却で、売却じゃねえわ。あ、でもアレキサンドライト1個しかつかねえか。まあ、一旦な。まず1個。またこれか。これ怖いよ。絶対そのうち飛び出してくる系でしょ。あれないか、あの爆破するやつ、さっきのないか。絶対もう一個あると思うんだよな、こういうとことか。ルイスがいればいいけど。てか俺誰の足音なの、これルイスの足跡。これは怪しいな、匂うね。はっ、弾向けらんない。おかしくないそれ。びっくりした。まずいわね。まずいね。さっき戦ったやつも幻覚だったりするのかな。もう寝てるからね。あ、おう。あれ、こ、あ、ここあれか。ルイスがやったの。違う、レオンがやったやつだ。うわ、ここ覚えてるわ。ルイスをここでレオンが助けたんだよね。だからもう取り越し苦労だね、これね。ルイスのものね。お？あ、戻ってったってこと？あー、なるほど。え？あ、ルイスのタバコか。422-16-25。お、なにこれ？座標？この数字は周波数？周波数？調子のいいこと。そろそろアンバーを渡して。村の風車の先に山荘があるんだが、わかるか。ええ、わかるわ。そこに来てくれ、待ってるぜ。レオンといる間もずっとエイダとこうやって連絡取ってたんだ。チェイソーマンだ。あ、二人。多くない？ルイスを待たせることになりそうね。さすがに多いな。これどっから来てんの？裏から来てんのか？あ、いや、さすがにここか？うん、ハンドガンはちょっと適当にもう惜しみなく使っていこうか。やばい、あぶねえ。どこ、ん、普通にここに来てる。オッケー、狙撃。オッケー、ワンパンだ。ぶち抜いちゃったわ、頭。どこだ。ああ、なるほど。ああ、いたいたいた。オッケーオッケー。じゃあこれ使おうか。先行主流だよ。んで、ああ、もうぶち抜く。固くね。うわあ、いやー、まさか。お、え、ブラストクロスボウ。でっかいけど、あ、入った入った。ブラストクロスボウ、そしてさらに小さな鍵。ブラストクロスボウの弾出てくんない？なにこれ。お、金庫へと。今これいるよね、いるね。先行手榴弾、
待て、ブラストクロスボウをショートカットに登録しておいて、オッケー、爆発するのかな、ブラストってことは。おお強い。これまあ一体どうだいでいいや。どうだい、どうだい、オッケー、いいよ、パリするよ、パリー、おら、そしてからのガン、お、倒してる、硬いね、やっぱ。うわー、ちょっと待って、じゃあもう一回パリしちゃおっかな、これかっこいい。お次はこいつだ、おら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 、硬いよお前。あ、じゃあ倒したな、どんな死に方やねんこれ。エメラルド、あ、手榴弾だ、先言っといてや、これじゃ手榴弾。火薬付き、あったあった、なんだ隣にあったじゃん。うわー、くちゃ、えぐ、距離詰め方が達人の前だこいつ。おいしょー、でもバンバンたま、あおいいよ、手榴弾も使っちゃうから、もう圧迫ししょうがねえからさ。はい、次先行手榴弾からの、それさ、こっから撃てばよくない？はめだわ、はめだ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 、うわあ！いいよ、パリーがあるし、距離感がつかめてないね。オッケー、オッケー、ダダッコやんけこれ、ジタバタしてたぞ。ショットガン買ってほしかったか。うわ、まただ。ああ、もうやばい、だいぶ来てるわ。え、やばくないこれ。え、え、これ誰、これルイスでもなければ俺だよね、レオンでもないよね。え、誰、綺麗だな、肌。こんな近づいて毛穴の一つも見られねえじゃん。ビップ待遇だ。え、ウェスカー？ウェスカー、どういう風の吹き回し？俺の時間を無駄にするな。ルイスを見つけ、アンバーを確保しろ。この部屋の感謝をするべき。そう。じゃあ支援を。子守がまだ必要か。お前が役に立つことを証明してみせる。俺は無能な駒に用はない。とんだ脅しね、ウェスカー。結果を出せ。また連絡する。エイダ、繋がったか。待ちくたびれたぜ。いつ来るんだ。ちょっとアクシデントがあってね、今から向かうわ。じゃあ山荘でな。ちゃう。ウェスカ来てたの。レッドベリル、いいね。これ2番目に最上位の、2番目っていうか一番上から2番目にいいやつか。あ、違う、一番いいやつじゃんけ。モーティに入った。まあでもとりあえずエメラルドでもつけておくか。ああ、ただライフルなら一発だ。また達人いる。もうクローンだろお前、さっきのやつの。なんでこのパワー系、やべえ。いくら回復かつも足りねえわ、このパワー系がいると。え、何これ。何者かの殴り書き、侵略者は山荘に立てこもった皆を呼べ、大いなる赤子を叩き起こせ。大いなる赤子、そんなくだりあったっけ。まあ、とりあえず、ん、おじちゃん、あ、ここか。新しいし、ウェルカム。金塊これ、いつも来ていいな。
他にはない一品。あ、ケースサイズアップ。あんたのもんだ。レシピ、火薬付きや素材エースとガンパウダー、もしくは素材エースとナイフを消費して火薬付きやを作ることができる。これも買うと。で、ナイフ修理。サブ、サブマシンガンの入り子、マックスにしよう。あ、ブラストクロスボウでもよかったな。まあ、いっか。はぁ、めっちゃ股間狙ったのに。え、このゲーム何、股間判定ないの？いや、多分ヘッショーがあるだろ。股間判定もあるはずなんだよな。なんだ、ずいぶんえぐいことになってんじゃねえの。ルイスも散々ね。俺のグレネードを食らいたいやつから前に出てこい。え、あ、やばい。巨人です、これ。食らってみるかい？おら！聞いてる？これ、これどこ出ればいいとかある？まあ、顔面狙うか。おお、やばい、最悪外した。あ、岩？やっべ、待って、やばい、早く早く、オッケー。で、もう一回戻る。この武器強いけどリロードが遅えな。家に突進したのか。なんか全然食らってる気がしない。これなんかあれだな、壊されちゃいそうだね、家ね。まあ一旦こっち行くか。で、グレネードちょうどいい距離、さらにグレネード、そしてレベル3になった。こいつを食らいだ。出てきた。あ、そっか、そういう感じだったか。でも食らってないよね、さすがに。ここね。うわ、狙いにく。一体移動するか。まあいいや、弾ならいくらでもあるんだ、これ。いや、むずっ。あー、すごいよ。作っちゃおうかな。サブマシンガン。あー、火薬付き屋にしたいからこれは取っておくか。やべえ、意外となかったわ。ショットガン悪いよ。お、ひるんだ。暗いな。いや、進撃の巨人なのよ。早めのパブロン、オッケー。なんか今おじいちゃんもいたな、さりげなく。オッケー、オッケー、おっ、やばい、早く。うん、大丈夫だよ。もう壊れちゃうか、家が。早く、買ってんだけど。ちょっとこっちの家壊れちゃいそう。戻るわ。あ、ライフルでいいや、得意なんだし。全然得意じゃない。硬くね、このエイリアン。硬いんだけど。おら、どうだ、まだか。え、強こいつ。あー、壊れちゃった。ただオッケー。こっちももう持たないぞ多分。うわー、どうだ、いったか。いったね。あれ、さっきエルゾ出てたのに。出た、危なっ。
アクションかっけんだけど、マジで。ふん、もう遊びは終わり。こんなの踏みたくないんだけど、よく踏んだな。おやすみなさい。こいつ何体もいたんだね、巨人。よう、タバコあるか。ええ、あなた好みのな。アンバーはどこ？残念だが、今は手元にない。それより褒めてくれないのか？よくやったルイスってな、必死で隠したんだぜ、奴らにとっ捕まる前によ。だからこうしてまだ生きてる。約束でしょ、アンバーを渡せばここから逃がしてあげる。アンバーがない、じゃあ取引もなし。細かいところまで厳しいね。いいだ、分かったよ、今から取ってくるでいいだろ。ちょうどついでもあることだしな。なんだっけついでって、なんかこのシーン方に普通にあったはずなんだよな。ただ覚えてねえ。ルイスが死んじゃうことしか覚えてない。ああ、終わったか。じゃあやっぱ今回時間的にこんなものか。なんかあれだな、マグナム欲しいな。